やする枠屋との共演でお楽しみください。獅子はとっても縁起物でございます。近くにやってきたらぜひ頭を撫でてみてください。いいことがあるかもしれませんよ。ありがとうございました。
と言うこと聞いてくれなくてですね、ちょっと寿司の方から話聞きましょうね。どうしたの？このマリオ。あ、お客様が投げて、投げない。乗りたいということね。もうなんかわかりますよね。獅子がですね、ちょっとわがまま言って、お客さんにですね、このマリ投げてほしいんですよ。なので誰か勇気ある方いますかね。挙手制です。このマリを投げたい勇気ある方。今日这种广告吗？你打的低哦，长的，长的，大的。さくらちゃんはまだちっちゃいからね。じゃあ分かった、さくらちゃん、ちょっと持ってってもらって。楽しみいただきました。